はいどうもシャロンです。というわけでね、今回なんですけど、繁盛さんのねカードショップが秋葉原にオープンしたということでね、今回、敵情視察ということで潜入調査していきたいと思います。もう早速ね、撮影をしてる下川チャンネルさんとかがねいたりするんですけれども、おそらくまだここはね準備中のデュエルスペースとかガチャとかのところですけど、これなんだこれ、トリッキーさんのサインがなんか至るとこ、えあれはまさか、店長のゾロです。ゾロさん、はい、実はね、ゾロさんは日高屋でめちゃくちゃ経験を積んで、今回ね、あのカードショップの店長になったということで、経歴がやばい、日高屋でめちゃくちゃ経験を積んできたんで、はい、まあ、僕はね、実は仲良しなんです、ゾロさんとは。昔ね一緒にアマンガスとかをやったりしたこともあるんですけれども、まさかの繁盛さんのカードショップの店長がドロさんということでね。お、あれは神殿課長の皆様、あ、来たよ、サロンさん、はい、お邪魔します。お邪魔します。本日はよろしくお願いします。お願いします。いらっしゃいませ。確かに1日店長企画とかめちゃくちゃ良さそうですね。1日でやらないに1時間じゃないですか。解放カードだけポッケに入れて帰れば。めっちゃ厳しい、ボディチェックあるから。マジでくぐり抜けられると思うね。胃の中に落とします。ちなみにボディチェックはマジで大事だと思いますね。ボディチェックは社員がちゃんと二重でやってる。僕もカードショップの経験的にはやっぱりいろんな話を聞いたりするんで、そのやっぱ盗難とかね。そうですね。ボディチェック、監視カメラは従業員用のところにめちゃくちゃあるんです。おお、はい、あの犯罪上等で犯罪なんですけど、その分犯罪に詳しいので、というわけでね、まあ、繁盛さんのカードショップでは悪いことはね、はい、なかなかできないということで、はい、悪いことは全然カードでお願いします。いや、カットカット繁盛さんの私物コーナーっていうね、僕のガチ私物するんですよ。これすごいですよね、はい、あと根付けなんこがミスってます。根付けあんこがミスってる、はい、さっきちょっと話題になったやつ映してもいいですか、はい、これミステイキューブなんですけど、俺多分 CS の値段です、これ。グランプリのあの多分あれですよね。ここのねマークが違うだけだから、はい、かなりね、適当にもうザッピングしてやってたんで、はい、これは僕が根付けしたんで、もう結構うあのお得なやつがかなりあると思います。そう、僕はね遊戯王とか抜いちゃったんですよ。もう買いました。そう、秋全部買いますよ。お店に安いものもあると思います。ありがとうございます。いや、遊戯王のレリーフはね個人的にもかなり集めてた時期があるからめちゃくちゃいいな。いつかねアジア版のレリーフとか確か繁盛さんめちゃくちゃ持ってたと思うんで見に行きたいですね。そしてポケカコーナー、そしてオリパンもねいっぱいありますと。特価もねすごい、これ特価めっちゃ安いっす。確かに安いかも。特価は安いと思います、かなり。おお、まあ、カーラスさんには勝てません。でもポケモンセンターのお姉さん9480円、はい、これ熱いかもしれない。めっちゃ安いですよ。これ安い気がしますね。レベルボール8キュッパとかも、うん、なんか良さそうですよね。かなりいい値段で特化出してですね。ブイズとかもなんか安い気がする。ブイズうち買えたら8500とかつけてますよね。8500からの特化6980円。これほぼ利益出てないです。これすごいな、はい、利益出さない。でもやっぱこれは今のプレオープンだからっていうのもあるんですか。あるんですけど、まあ特価も俺めちゃくちゃ安くしようと思ってるんで、やっぱせっかくなんでね、みんなに買ってほしいんで、いいな。これを目当てになんか来るお客さんがいっぱいいたら嬉しいなって感じです。そうですね、はい、やっぱりなんか特価コーナーが充実してると毎日来ても楽しめるのはいいですよね。、はい、オリパもだし演出オリパ、これ僕がたまに出てきます。繁盛演出ってのがあるということで、これはちょっとね、はい、購入したいなと思いますね。これ備品です。これ備品なんですけど、これ多分絶対ミスってるだろ。70万。これなんですけど、これ一応これまだここのなんかポップみたいに出すつもりなんですけど、はい、絶対 S で、はいはいはい、白化けもなくてセンタリングも完璧ってやつしか出してないんで、繁盛さんが見てるってなったら相当信用できますよ ね、はい、そうですね。 PSA とかもめっちゃ出してるから。そうなんですよ。でプラスで優秀な社員が見て、うんうんうん、だただの備品じゃないんで値段が少し高いんですよ。でも全然そんな高い感じしないですけどね、正直。まあでも完璧なんでこれ PSA 出したら、まあ、90はつくと思うんですけど、うん、それを書くと PSA 出した時にお前つかなかったじゃないかって言われたら怖いんで、ここの表示はちょっと今迷ってます。なんで買った。このDRが僕が売ったやつなんですよ。完璧に売っちゃった。完璧に分かんねえぞ。、はい、自慢したくなる人ですね。この動画見た人はね、これを買うとアリノ選手さんの指紋付きの、はい、指紋付きの絶対完璧じゃねえよ。
こういうね、なんか珍しいカードも、うん、すごいありますと、はい、こんなんです。じゃあもう早速、ね、オリパー、オリパここにあります。こっちもあるんですね、はい、あそこのショーケース以外も、はい、じゃあこれちょっと買ってもいいですか。いいですよ。このオリパー多分相当強いですよ。強いですけど負けるだけ高まってますけど、だって2000円で最低保証、まず SR っていうのも普通にいいし、でこれこれですもん、あスペシャルアートめちゃくちゃあるし、ブラッキーありますかね。ブラッキーやばいですね。9万円ぐらいするし、でこれこんな感じです。外れも外れっていうか中当たりもう あるんで、タイバックとも入ってるんで、じゃあちょっとこれ10口ぐらいいっちゃってもいいですか。いいですよ。じゃあすいません、お願いしてもいいでしょうか。当たるから、10口お願いします。じゃあちょうどお預かりいたします。こちらの方ですね、 A、B、C、D、E のアルファベットで分かれていますので、こちらアルファベットの方だけお選びいただいてもよろしいですか。はい、じゃあ B でお願いします。はい、B を10枚で、はい、はい、かしこまりました。では失礼いたします。8、9、10パックですね、はい、ではこちらの方失礼いたします。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ早速ちょっとね、オリパ10パック買ってみたんで開けていこうと思います。はい、そしたらね、演出オリパっていうのもあったんで、サクサクとね開けていきたいと思います。お、丸焼けでね、まあ、最低でも SR とかね SSR が出るっていうのは最近の流行りですよね。ゴリランダー SSR はね、まあ、ちょっとレギュ落ちも近いしちょっと悲しいですが、さあさあさあ、3口が終了しました。まあ、CSR ね、まあ、これもでも正直ちょっと SSR みたいなものみたいなところはある。 CSR で引いて嬉しいのはね、正直ピカチュウとか、あとはレッグーザとか、それぐらいかな。おお、よっしゃ、レッグーザ V のスペシャルアート出ました。あ、当たりました。いや、あ、当たりました。あっちのチャンネルが僕の気持ちを上げようとしたんですよ。あっちの撮影では出なかったんですよ。これ本当にこれ裏地なんですけど、あくまでトップレベル強いですよ。いやマジで、あの当たり位置を見てください皆さん。普通に出ましたよ。だってあちらね、2万、ひどいんですよ。2万円分しか買ってないのに、もうこれ1枚で回収できちゃったんで、もう残りもこれ、ね、あれおまけみたいなもんですもん。ありがとうございます。残りの続きもね、開けていこうと思います。トルネロス V、 こっちもね、おまけなんで。フライゴン、スターバースの SR、 オリパに入りがち。ガラルサニゴーン V、 そして最後トルネロス当たんねえかな。まあオーロンゲーということでね、レッグーザ V 熱いっすね。でもそうですね、10口買ってレッグーザだったらもう全然いいから、かなり強い、普通に熱いんですよ。よかったです。ありがとうございます。ありがとうございます。ちょっとこの勢いで、はい、1000円の演出オリパもちょっと挑戦しようかなと。あれの購入制限で10口なんですけど。あ、そうなんですね。全然10口いけます。じゃあ、はい、お願いします。いやオリパで久々に勝ったな。すいません、じゃあショーケースの、あの演出、あれオリパの王が落ちてる。演出リパこちらを10口お願いします。はい、かしこまりました。こちら10口ですね。こちらお客様の方でお選びいただけるので、もしよろしければ、そしたらじゃあこの端の、はい、1,2,3,4,5 と、はい、こっちの端の1,2,3,4,5でお願いします。はい、こちらから。はい、この演出オリパーはね、最低保証が EV の CHR になってるみたいで、つい最近カードラッシュにね、 EV の CHR を買い占めに来たお客さんがいたんで、多分繁盛のカードショップの差し金ですねあれは。いやオリパ沼だな。やっぱ勝っちゃうとね、もうどんどん連投したくなってしまう魔力がありますね。このままの私で大丈夫ですか。はい、じゃこちらの方失礼いたします。ありがとうございます。いやこのオリパを買ってからさ、開けに行くまでのこの時間楽しい。はい、というわけでね、演出オリパ開けていきたいと思います。デレデレデレン。これは変わらずの石だから多分 EV ってことなんだろうな。そういうことでしょ多分。やっぱりでも EV ってさ、正直ピカチュウみたいになんか将来的にさ、なんかこの CHR とかでも1枚1000円とかに上がってる可能性あるから、外れにしては嬉しい。はい、はい、変わらずの石でも全然関係ない、はい、EV ヒルオスの SR とか出ましたっす。あとはえ、ナッツキドマックス、何それ、ナッツキドマックスの繁盛来たんだけど。ナッツキド、待って待って待って、ナッツキドナッツキドマックス繁盛来た。ほら来た、かわいすぎる。繁盛かわいすぎて、これでエビかブラッキーじゃなかったらやばいでしょ。ちなみにさっき、はい、あの YTV で爆死してたんで、多分シャロンさんに当たりが固まる確率はありますね。あの下場、おいおいおい、ふざけんな、全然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 え、ちょっとちょっと過剰です。これ過剰です。
あ、残念。あ、そんなパターンもありました。そういうパターンもあると。班長に懐かれると。しかもさ、これ太陽と月なの。あ、でもハートがデニンフィアなのか。そうなんですよね。なるほどね。ちゃんとそういうパターンもありますんで。うわ、まあ、でもまだまだね、始まったばかり。カワラスの石でもなんか当たりが出るという ね、 いいね、情報出たんで、はい、はい、EV ですね。一応アルバのお姉さんとか入ってる時あるんですよ。夏木のマックスもう一回来てほしいな。面白いから。変わらずにし、すぐ分かっちゃうっていうのもでもなんかいいな。そう、 YouTuber でも一応そこで反撃もあるんで。はい、だEV、はい、EV いいな。しかもこの EV をさらにまた繁盛のカードショップの買い取りに出すとことによって、ね、250円買い取るんで、次なる EV オリパが作られるというね。次の被害者が生まれる。、はい、無限ループ。負けるときは負けますよ。やばいよ、ラストラストラスト。はい、タコ当てろ。ゼロ、タコ負け、タコ負け。はい、さっきレックザ当てたけどタコ負けです。はい、レックザブンチャーで。はい、負けです。まあでもこの夏希のマックスカードが入ってるってことはね、分かったんで。まあそうですね、当たり前と言います。まあでも2位は V マックスで、ね、スペシャルアートだったらな。スペシャルアートだったらやばいですね。あそこに作成者がいます。はい、オリパの。このスペースが広いから、まあ、こうやってオリパを開けるのもすごいスムーズに。そうですね、あっちが多分ゲースペースになるんで、うん、ゲースペースになってこっち買い取りと、あと多分こっちにね、ああいうパネルとか置くんですよ。撮影スペースみたいな。はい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 、多分そんな感じだと思います。さっきも今日届けたんでこれ。ああ、そうなんだ、はい、でドッキリのドッキリの餌食になったんですけど。これドッキリのあれだったんだ、はい、そうそう。サインだらけになってる、はい、もうこれいいじゃないですか。売りましょうよこれ。はい、売りますよ。売ります。1980円とかで。そうですね、1キッパでいいですかね。ただのお客です。ただの客です。しかもオフモードです。すいません、死後慎んでください。すいません。結構厳しい。そういう感じでね、まあ、今回はやらなかったんですけど、これ500円オリパっていうのもあったりするみたいですし、今後もね、まあ、なくなったりしたらオリパが補充されたりとか、このね、特化コーナーとかもどんどん更新されていくみたいなんで、まあ、ちょっとね、自分が働いてるカードラッシュとは秋葉原とは同じですけれども、方向はちょっと違うんですけどね。基本的に最初ね、敵情視察とかふざけたこと言いましたけど、同じカードショップとしてね、秋葉原とか界隈を盛り上げていけばいいなと個人的には考えてるんで、このね、繁盛さんのカードショップ今後の躍進もね、楽しみです。ということで、僕もね、個人的にもこういうレアなボックスとか興味あるんで、遊びにね、来たいと思います。はい、というわけで見てくださってありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。